因数分解2乗かけて2倍2乗の逆です。項が必ず3つあります。その中の2つの項が何かの2乗と何かの2乗になっています。もう一つの項が丸かけ三角かけるの2倍になっています。そうなってないとこのパターンに入りません。では、このパターンですが、かけて2倍になってますね。よって、x3 符号はプラスとなります。x プラス3の2乗が展開すると、x2 乗プラス 6x プラスの9となります。では、確認を必ずしながらやっていきましょう。x の2乗、5の2乗、かけて2をかけるとなりますね。ということは、符号がマイナスとなります。大丈夫ですか？じゃあ、やってみましょう。
パターンに入っているかどうかを確認して、入ってたらすぐに因数分解しましょう。